か、ナルト。危うく、こんなわけわかんねえとこに置き去りにされるところだった。火影のチャクラをたどってきたか。この後貴様をぶちのめせば、急いできた甲斐があったってもんだろう。笑わせてくれる。なるほどな。おそらく奴は物質を小さくしている。確かに単純だが厄介な能力だ。シャリンガンの動体視力もさることながら、今ここで先に葬るべきなのはお前の方だな。来るぞ野郎。お前の右後方、大玉螺旋丸。この状態でも術の吸収は可能だ。おかげでよ、小さくなったてめえの居場所は。まずい、素早い動きができん。勉強になったよ。代わりに教えてやろう。まあ要するにヤバい野郎ってことさ。ならどっちみち ほう、これがお前たちの参考までに見せてもらおう。スピードは大したものではないようだ。リンネガメ。チャクラの無駄遣いはもうしまいか。アマテラス。アマテラス。まあなんだろうと関係ないがな。限界か。やはり乾きでなくてはならん。そろそろお開きだ。楽しかったぞ。渦巻きナルト、とりばやく封印させてもらう。封印だと？それはてめえの腹のひび割れと関係あるのか？やめとけナルト。クラマ、気が変わってぶっ殺されたくなきゃおとなしくしてろ。と言っても息子の方は別だが、ボルトと言ったか、順調に成長してるのか。ボルトをどうする気だ！
ウチハサスケ、ここで死んでもらうぞ。サスケ、逃げろ。早く、お前だけでも逃げるんだ。だがお前抜きではそれも絶望的になるぞ。そうやすやすとやらせねえってばよ。死ぬな、ナルト。次会う時がお前の最後だ。